さてはこの場の皆様方よ、さてはこの場の皆さんへ、めでたい舞台の真ん中に植えたよ松植えた、松の根方に竹植えて、もう一つおまけに梅も植えた、松竹梅ならめでたいな、めでたいこの場の真ん中で、ずっと亀戸が舞いもったなんと言ってその舞いもったんなら、めでたとよい、そりゃ舞いをもったよ。遊んで転がして後でもすり捨てる気か、いやいやそうでない、いやいやそうでない、そうじゃない、だるま欲しいという方は3年三月のその間、石の真上にと座るよ、見事業務成し遂げて、そのまた上は皆さんへ入れてもくれよよい、そりゃこの目玉をなりました。お聞き苦しきその中をようこそご清聴いただきました。踊りに行くその中をようこそ踊っていただきました。秋月コロナであるけれど御礼申し述べ、最後に臨んで本日お越しの皆様の行く末長くご健康と会えて変わらぬ幸せを、遥か岸和田空よりも神かけお祈り立て祭り、また来年も
この場所でお会いするのを楽しみに、それじゃ皆様よいそりゃとどめおくよ。どうもありがとうございました。ありがとうございました。また来年もあるで。来てや。ありがとうございました。お疲れ様です。皆さんどうも今日はありがとうございました。お城祭りの、最終日、大和芸能文化振興会のイベント、こういうね、やらせていただきまして、たくさんの皆様にお越しいただきまして本当にありがとうございました。そしてお近くでねお花見なさってる方、大変大きな音で、お邪魔いたしました。もう終わりですのでね、はい、また来年こそまた満開の時にねやりたいなと思いますけれども、今年は桜が早く咲いちゃったからこんな感じになりましたけれども、喜んでいただけましたでしょうか。はい、ありがとうございました。本当に皆さんね、師匠方に力を借りましてやらせていただきまして、改めて師匠方もありがとうございました。そして皆さんどうもありがとうございました。